タートからゴールまでクライマックスが続きます。ワールドブリーダーズカップスプリント、まもなくスタートであります。ゲートが開いた。スタートの悪い馬がいますが、4番ゲイデイラゲットプレーン、これは逃げ馬だけにちょっと痛い出遅れ。先行するのは何か。9番インテルバンプールが先手を取ります。7番シャフツベリーアベニュー、それからもう1頭、1番サイレントウィットネス、10番タワーベリー、オレンジの帽子が馬込みで入れています。エンターテイメントキャピタルで最高のエンターティナーを演じるのはどの馬か。先頭行くのは9番インテルバンプール、シャフツベリーアベニュー、懸命に追うチャオアメリ、三冠馬の意地を見せてくれ。インテルバンプール先頭、外から一頭チャオアメリ、チャオアメリ先頭に立った。エイジェイラケットプレンも差を詰めてきている。一着チャオアメリ、 WBC にかけた陣営の執念、これで胸を張って SWBC へ行けるぞ。